どうもこんばんは、 NM です。ついに明日公開される東京グルテレビアニメシリーズ10周年を記念したどでかい発表なんですけども、昨日一昨日同様に今日も夕方6時にチラ見せ画像が、公開されたんですけども、まあ皆さんのご想像通り金木ですよね。で、注目すべきは服装なんですよ。金木は白金木になった後でルートへのね、アニメで着ていた戦闘服なんですよ。で、無印初期のリゼット等か、昨日一昨日、公開ね、されてチラ見せ画像が、で、まあ今日公開されるであろう金木もアンテイクの金木か、まあヤモリと戦ってる時の黒シャツ白パンみたいな感じかなと思ったら、まさかのルートへの戦闘服で出てきたっていうね。ということはよ、ということは、まあ、昨日一昨日の段階で初期リゼ初期投下のチラ見せの段階でね、まあ無印の内容は確定ですよと。無印の一番最初、まあ1巻から14巻までの内容、 RE じゃなくて、無印の内容は確定してますよと。かつ今日公開された、まあ、白金木、ルートへの服装ということは、やっぱりこれはルート A をリメイクして正規ルートアニメ化という結論に至るわけですよ。もうそうだよね。もうそうしか考えられないんだけど、もう仮によ、これで明日夕方6時にスマホゲーですとかってなったら、もうあれよ。一応やるけど、貯めて、これだけ何日も貯めて、チラ見せ、貯めて、チラ見せみたいなことをやって、貯めてのスマホゲーは、さすがにダメージでかい。一応やるけど、俺は。ここ3日間、夕方6時にね、チラ見せ画像アップされるたびに、ツイッターのリプランはもうみんなリメイク一色よ。ね、日本人も外国人の人も。もう、リプはもう9割5分。リメイク。東京グルリメイク。リメイクしてほしい。そればっか。ね。これで総集編とかスマホゲーとかってなったらね、まあそれはそれで俺は若干ネットの反応を見てみたい気もするんですけども、まあとりあえず俺は今日のチラ見せでも確信した。明日の夕方6時の発表はシーズン1の金木覚醒後の続き、ルート A をリメイクして漫画通りの正規ルートのアニメ化です。絶対多分。まあついにね、明日発表なんですけども、今日で最後、皆さんの予想を聞かせてください。ではまた次回の動画でお会いしましょう。お疲れ様でした。